体脂肪を減らしたいのでやめたことということでね、今日はお話をしていこうと思います。コンソメをだし麹にしていただいて、腸って超大事。体脂肪を減らしたいのでやめたことということでね、今日はお話をしていこうと思います。でやっぱりカロリーね、どのこのよりもですね、腸内環境を整うっていうことをねやっていくとね、体脂肪もね減りやすくなっていきますし、腸って超大事っていうところはね、とても思っているところなので、そんなお話を今日はしていこうかなと思います。腸内環境を整えることでですね、いいことはいっぱいあるんですけれども、まあ、お肌が綺麗になったり、心がね軽くなったり元気になったりっていうところもそうですし、アレルギーが改善したりねするところもね、いいことかなと思います。3月後半ぐらいからね、もう花粉症で辛いっていう方も多いんじゃないかなと思うんですけれども、多くの工事クリエイター、工事マスターの方がですね、花粉症治りました、卒業しましたお薬っていう方もたくさんいらっしゃいます。花粉症がない、全然お薬いらないっていうようなところをですね目指して、ぜひ工事ライフ始めてみていただければと思います。ということで本日のメニューになりますね、リキガット症候群ですね、腸の病気ですね、こちらについてお話ししていきます。はい、そして2つ目ですね、体脂肪落とすためにやめたもの3選ということでですね、3選ですね、やっていきたいと思います。そして腸内環境を改善する方法についてもお話ししてまいります。でリーキーガット症候群とはですね、腸はですね、食事中の毒素とか微生物とかのね、体への侵入ですね、それをですね防ぐバリア機能を持っております。それがですね機能的に壊れてしまって腸から漏れてしまうというね病気のことをリーキーガット症候群と言います。腸だけではなくて全身に対してですね、様々な影響があります。原因としてはですね、生活習慣の乱れだったりとか飲酒ですね、慢性的なストレスがとても原因と言われております。症状としてはですね、お腹が痛かったりとか、あとは下痢ですね、逆に便秘になる方もいます。でお腹のね張りだったりとか消化不良、原因不明の熱が出る方もいらっしゃいます。食べ物がですねしっかりですね分解される前に血中にですね漏れ出すことによって、支援型のアレルギーが発生してしまう方がいらっしゃいます。支援型はですね即時アレルギーではないので、食べた時には何も起きないんですね。そこからですね遅延してアレルギーが出てくるので、何が原因かわからないと言われているのが遅延型アレルギーになります。でこちらもですね検査方法ありますが、解析してくれるのが海外だったりするので時間かかるっていうふうにもね昔は言われてたんですけども、今もしかしたらねそういったことが調べられる病院があるかもしれませんので、ちょっと調べていただくと良いかと思います。でリキガット症候群で避けてほしいものはですね、お砂糖とか小麦粉ですね、グルテンですね、で乳製品とか加工食品はね避けた方がいいと言われております。腸の状態が良くないとか胃回りというか、なんか消化みたいなもので、リキガットでしょうかとかシーボでしょうかとかっていう風にね質問くださる方いらっしゃるんですけれども、なかなか自分でもこれはきっとリキガットだっていうのを分かるか、これシーボだって思うかっていうのはなかなか難しいじゃないですか。そういった専門医の先生がいらっしゃいますので、自分で判断しないでね避けた方がいいものとかもね結構変わってくるので、ぜひねなんか腸の状態良くないなっていう風なことを感じることがある方はですね、ぜひ一度ね病院で受診していただくといいかなと思います。体脂肪を落とすためにやめたもの3選というところねお話ししていこうと思います。はい、まず1つ目ですね、人工甘味料ですね、ゼロカロリー商品ですね、これには人工甘味料が使われております。これがですねとても良くないと言われております。はい、そして2つ目、乳化剤になります。プロセスチーズにも多く含まれていますし、アイスクリームとか乳製品とかね、パンとかケーキとかチョコレートが結構含まれておりますよね。で乳化剤がねなぜ腸に良くないかっていうのはですね、腸内をですねに炎症を起こしてしまうというふうに言われております。そしてですね腸内細菌のバランスもね崩すというふうに言われております。乳化剤によっても安全性の高いものだったりとか、逆に怖いものかとかっていうところはあるんですけれども、でも書き方は乳化剤なので消費者側にはわからないじゃないですか。なので、たくさんねやっぱり取りすぎない方がいいものではあるかなと思いますので、お家でもねどうしてもこういったものが入ってる調味料を使ったりとかしていくと、どうしてもね量が増えてしまうっていうところがあるので、ぜひぜひねお家ではですね乳化剤入ってないものを使っていただくといいかと思います。そして3つ目は保存料でございます。保存料があることで保存期間伸びてね、美味しい食べ物をね長く食べられるというのはとてもいいことかなと思うんですけれども、保存料もですね、腸内環境にですね悪い作用があるということが指摘されております。なのでねなる
べく取りたくないものかなと思いますので、人工甘味料、乳化剤、そして保存料ですね、ほとんどのものに入っておりますね。この3つはですね、調味料の裏もそうだし、食品の裏も見ていただくと、まあ、結構入ってるからどれも買えないじゃないかって思ったりするんですけれども、まあ、そこをですね、麹の調味料をうまく使っていただいて、ね、ご自身で簡単に手作りしていただくとより安心かなと思います。ということで、腸内環境をね、整えていくね、ことのお話をしていきます。あれは食べない方がいい、これは食べない方がいいって言って、何を食べたらいいのよっていう風にね、思いますよね。もう何を買いに行ってもね、食べるものない、どれも食べられないね、コンビニなんてもってのほっこたみたいな感じにね、なっていっちゃうかなと思うんですけど、まあそこね、本当にあれもダメこれもダメをしてしまうと、自分が苦しいし周りも苦しいしっていう状態になりますので、ぜひね、外に行ったらもう乳化剤だろうが保存料だろうが何だろうが楽しむっていう風に決めていただくといいかなと思います。でですね、まあ、お家にいる時はですね、コンソメをだし麹にしていただいて、で中華の素はですね、中華麹にしていただいてとか、ネギのね、黒麦塩麹とか作っていただくだけで十分に中華の味になっていきますので、本当に簡単にね、自分が続けられるペースでですね、やってみていただくといいかなと思います。塩を塩麹に、醤油を醤油麹に、お砂糖を甘酒かみりんにしていただくのが一番簡単かなと思いますので、ぜひまずはそこからトライしてみていただければと思います。もうね、お塩の選び方とかもね、結構大事になってきますので、塩の選び方みたいな動画もありますし、塩麹はね、昔ね、流行った時にやったけど、冷蔵庫の奥で眠っていますとおっしゃる方はすごく多いんですけれども、ぜひぜひ眠らない塩麹をですね、作ってみていただければと思います。麹マスターね、調味料のレッスンなどもね、たくさんやっておりますので、インスタグラムでね、発信してる、マスター多いですけれども、ブログとかも書いてるメンバーもいますので、麹マスターとかですね、ワンデレッスンとかっていう風に検索していただくとですね、みんなのワンデレッスン出てくるかなと思います。はい、18種類のね、調味料ね、全部比較して食べるっていうようなね、こともね、やってます。とっても楽しくて、お味が全部違うのでワクワクできるかなと思いますので、ぜひぜひまだ受けてない方は受けてみていただければと思います。ホームページにもですね、講師一覧というのありますので、よかったら見てみてください。はい、ということで、今日も皆さんね、見ていただいて、聞いていただいてありがとうございました。こちらの別品源チャンネルではですね、麹にまつわるいろいろなお話をしております。麹はですね、日本の国菌である麹菌からできております。日本のお醤油もお味噌もみりんもお酢もお酒も全部麹からできております。麹なくしてね、日本のね、食文化、この歴史は生まれてなかったと言っても過言ではないですね。で、この麹をですね、もっと素敵なものにして次世代につないでいきたいなという思いでですね、日本麹クリエイター協会とかね、麹スタイルはね、活動させていただいております。で、皆さんよかったらグッドボタンとチャンネル登録していただけますとね、この麹のね、魅力がたくさんの方に届くかなと思いますので、よかったらぜひチャンネル登録していただければと思います。そして LINE 公式お友達になっていただきますと、調味料の選び方という動画プレゼントしておりますので、ぜひ受け取っていただければと思います。ということで、今日も最後まで聞いていただいてありがとうございました。皆様素敵な一日をお過ごしください。そしてまたお次の動画でお会いしましょう。またね。ひろみさん、質問が来てます。はい。2023年もあと少しですがね、はい、と何かやっといた方がいいことってありますか？はい、どうしても2023年反省みたいなね、感じで年末ね、過ごす方も多いかなと思うんですけど、もちろん反省することもあると思うんですけど、その中でもやっぱやれたことってあると思うんですよね。なんかそのやれたことに対して自分のことちゃんと褒めるとかっていうのもすごい大事だなと思うので、ぜひ自分のことを褒める時間を年末とっていただけたらいいなと思ってます。